高評価とチャンネル登録ぶたってるけよ。本日は隣のミスターパーフェクト13話の予告です。いやーもうね、暑いですね。ね、11話に続き12話でもベッドシーンね。いやー最近のカンドラはね、もうキスシーンだけじゃないですね。もうベッドシーンもセットですとね。いやーでこの後ねメイキング映像を少し用意したんですけど、まあ僕もねちょっと驚いたのが、チョンソミンの方が、いやソンユの方が積極的だったんですよね。やっぱ友達同士から、恋人関係になるとやっぱ気まずい関係の中で、ソンユの方が、こう今ご覧の通りこう襟を引っ張るシーンがあるんですが、その襟を引っ張るシーンは、チョンソミンの、アイディアで、生まれたシーンだそうです。では、そのメイキング映像をご覧になってから13話の予告ご覧ください。どうぞ。만약에엄마아빠가우리연애하는거알잖아우리일거수일투족다감시할걸비밀지키자절대들키지말자숨고숨기고요즘배성유인생진짜다이나믹하던데기자님은안되는일이라고했어요내가싫다고는안했다고요저정반장님별로입니다야강산호예네ちょっと日本では考えられないですもんね。ね、大人がこうね、友達みたいにこう34歳ですよ。34歳が異性の家でこうやってね、親と一緒にこういるような光景って日本ではあんまりないんじゃないかな。どうでしょうね。で、やっぱね、お母さんはちょっとね、ん?ってなってるみたいですよ。まあ女性の勘は鋭いですからね。いくら30年の友達でも、ちょっと近すぎなんじゃないのって思ってるんじゃないでしょうか。ね。あとはもうね、恋を始めた女性はこんなにも美しい。ね。いやー、やっぱりね、チョンソミン美しい。で、二人はバレないように秘密恋愛をなぜか続けてますね。なぜか。いらないんじゃないかなって思うんですけど。ね。あと、気になるのはこのサブカップル。そのサブカップルが本当にね、ペソンニュとスギョのように、こう、付き合い始めてほしいなと。付き合いっていうかもうね、もうあなたの、ヨンドゥのお母さんになりたいってもう告白してますからね。だから結婚のプロポーズしてますからね、モンちゃんは。だけどね、記者はいけないと。で、ご覧の通り、チョンハンチョ、チョンバンジャンのことが好きではありませんというふうに言ってるんですが、なんででしょうね。だから、やっぱりここも裏話があるんでしょうね。まあ、噂ではまあそのねお姉ちゃんの子供だったんじゃないかっていう噂もあるんですが、真相はわからないですね。ね、いやモンちゃんはね、こう断られて、ね土定番の、ソジュを飲みながら。っていうシーンも出てきましたが、この二人の今後が気になって仕方ありません。
왜 켜져 있어? 안에 누구 있니? 밤에 왜 사람도 없다며? 스릴 있고 좋은데 왜? 이제 은근히 즐긴다 너. 즐거운 건 아직 시작도 안 했는데. 뭐 라브라브가 止まらない 2人 ですね. ここまで来るとね. もうね. 友達 30年 の友達だったのにな. 気まずいと思うんですよね. こう僕が想像しても 30年間 友達だった人と ペットシーンとか ちょっと考えられないから だから 정소민の方から こう積極的に だったと思うんですが とにかくこう今秘密恋愛をしてるので 2人はもう隠して隠れて恋愛を続けてるんですが いつかはね こう家族に バレて素直に言うんでしょうね。 これここまで来ると気になるのは 2人の結婚式のシーンもあるのかどうかですよね。 どうでしょうね。 残り 4話ですか。 あと2週間で終わってしまいますが 2人の結婚式のシーン 最後 まあまだ4話ありますからね。 何を残してるんだろう。 逆にそれが気になるんですけど ね。 来週も楽しみに待ってたいと思います。 ではまた。 세 번째까지는